予告デイリーミッション開始および、デイリーミッションリリース。配信ルーム内にミッションが追加されました。デイリーミッションの達成により小ゴールドが1日に最大で140ゴールド獲得できます。1日2回、無料でギフティングいただける新ギフトキラキラ星が登場。デイリーミッション達成で1日500個かける2回獲得できます。じゃあ今後ねイベントとかの時はこのキラキラ星っていうのがん1ポイントのギフト、ああそういうことか。個数上限が500、1ルームにギフティング可能な個数上限は100個。じゃあなるほど、じゃあ別に100個だ。じゃあ200ポイントしか稼げないんだね、これだけだと。カウントもなくなるって言ってたよね。なかなかじゃあそういうこう星のね回収とかがね、カウントもなくなったんだっけ確か。コメントによるポイントのやつもなくなったんじゃなかったっけ、どうでしたっけね。ハートありがとうございます。そうちょっとまただいぶ変わっちゃいましたけれど、寂しいですが、まあ新しい時代でございます。ミッションについて、ちなみに9時までに、9時までというか、うん9時ぐらいまでのつもりでございます。明日ちょっと朝早くてね。ミッションとは、ショールームの配信ルーム内にて表示される特定のミッションを行うと小ゴールドや無料ギフトを獲得することができます。目達成のミッションについては挑戦中と表示され、ミッションを達成すると受け取りの表示に変わります。ミッション内容は、デイリーミッションで獲得できる小ゴールドは最大2日間の使用期限付き。でつまり5人押し増しできるよってことだ。5人押せるよってわけだね、1回だけでも。うん、時間帯によって変わるらしい。レインボースターやペンライト、キャンペーンなどで登場するギフトなど無料ギフトは引き続きご利用いただけます。まとめてギフティング、500ゴールド以上のギフトがまとめてギフティング関係なく、まとめてギフティング関係なく一律 1.2 倍となります。あー、連打もなくなったってこと。ハートありがとう。連打がなくなったってこと。そうなんだ。あ、でも500ゴールド未満のギフトがまとめてギフティング仕様が適用されるから、だから連打したら500ゴールド未満、例えばだからハートとかだったらそうってことじゃない。500ゴールドって何があったかな、クマが1000だったよね、だからその1個前のやつ。デイリーミッションなどで獲得できる小ゴールドを使用した有料ギフトにもイベント貢献ポイントの 2.5 倍は適用されます。あー、じゃあ無償の小ゴールドに限らず有償と混ぜて使って、有償のギフトに使、有料のギフトに使った場合、それは普通にギフトのポイントになるよってことなんだね。コメントの使用、1コインと1ポイントも終了なので、カウントが皆さん、
必要じゃないらしいですでもコメントはしてくださいね。うん、現在多くのイベントでオリジナルアバター制作権の目標50万ポイントだから、やべ、オリジナルアバターちょっと作る余裕がないです今私。ちょっともっと気長に待っててください、すいません。変更はイベント期間中に終われる、調整されない、分かった分かったわ。そのさっき優勝とか無料とか言ったけど、期限愛称ゴールドがデイリーミッションなどで獲得した使用期限のある称ゴールド、期限なし称ゴールドが、購入ページからのご購入分と購入した分のおまけとして獲得できる称ゴールドだから、つまりその140ゴールドを毎日ゲットできるんだけど、ん2回、いや大丈夫、1日最大140、昼と夜の時間帯で、昼っつっても朝の3時なんですけど、朝の3時から2時59分の間と夜の3時から2時59分、まあ何ていうの、まあ昼夜なのか分かんないんだけど、それぞれ2回全部ミッションを達成すると140ゴールド。獲得できるみたいで、その140ゴールドは別にこの140ゴールドでしか買えない、ギフトがあるわけじゃなくて、別にそっから普通に普段みんなが送ってくれてるようなハートとか音符とかそういうのも、まあ、送ることができるよっていうわけだね。ただそこに関しては期限あり、デイリーミッションとかで期限した、まあ、獲得したものは期限があるので、なくなる前に早めに使ってくれよってわけだ。へー、で混ぜて使うことも可能だしってことだね。なるほどね、ありがとうございます。まあじゃあ、まあイベント今後出るかわかんないですけど一応理解しました。あとなんかあった？うん、そんなもんかな。まあ、まただいぶ変わりはしたよねって感じですよね。本当ありがとうございます。まあ、星集めが必要なくなったっていう点においては、ただまあね、そっからこう星集めで回ってきてくださる方が減ったっていうのは、まあ、ちょっとね寂しいところではあります。ハートありがとう、嬉しい。まあでもこれを機にね、その期限付き小ゴールドを、初めてね小ゴールドでこのハートを食いますとかっていう人もいると思うので、ありがとう、うん、だから効率的な話をするとカウント枠も必要ないし、星集めのためのだから、なんか寂しいねイベントでさ、今までさ星集め時刻ですとかさ、捨て星の時間です、捨て星って概念がなくなったわけだ。はあ、はあ、
の時間割として、あの例えばイベントで今後出るか出ないか置いといて、ショールームのイベントの攻略方法としては、まず間違いなく昼と夜の部は作らなくちゃいけない。それはなんでかっていうと、100、さっきのキラキラ星、これは1日に500個もらうことができる。違うわ、1日じゃないわ、ちょっと待ってね、もう一回見るわ。あ、1日に500個かける2回、だから昼だけで500、夜だけで500だ、つまり全部で1000個もらえるんだけれども、ただし1日2回その1人のメンバーが昼夜配信した時にギフティングが可能な個数上限はそれぞれ100個なんですよ。つまり1人の人間がもらえるキラキラ星の数は1000個なんだけど、実際に1人のライバーに投げることのできる星は2つの時間帯合わせて200個しかない。しかも期限付きっていうね。だから期限付きなのかな、ちょっと期限付きかどうかは分かんないわ。キラキラ星はちょっと分かんないですね。超合流は期限付きなのは分かるんだけど、あ、キラキラ星違うのかな。そうなので、マストでやるべきは昼と夜どっちも配信するということ。昼っていうのはこの場合3時から2時59分、14時59分の間で、真夜中3時から昼過ぎ14時59分までが昼の部で、夜の部が15時、おやつの時間から真夜中3時までじゃないわ、2時59分までっていうことですね。なかなか、まあでもだから逆に言うと朝5時起きしなくてもいいわけだよ、みんな。やばい、寂しい、ちょっと待って、寂しいかもしれない。まあでも実際これどうして導入されたかっていうと、まあなんかそういう話ですよね。タイムテーブル大変だっていう話なんですよ多分ね。やっぱその負担をね、ただでさえ今忙しい昨今の若者たちのためにちょっと若者か分かんないけど、まあ、変更されてるわけでございましょう、きっと。あ、応援したいライバーの配信視聴に集中でき、従来よりも効率的な応援が可能になりますと。だそうです。まあ本質がどうかは置いておいて、まあ、ライバー側の負担としては軽くなりますよ、イベントを特にやる人にとってはね。うん、まあだから普通にそのスケジュールが余裕になる分、イベントの応援の仕方としては、本当がむしゃらに応援する部分がちょっと変わってしまうっていうレベルの話かな。ギフトありがとう。うんうんうん。キノコノコノコ元気の子ありがとう。初見さん、おお、こんな話をしていた時にも初見さんがいる、こんばんは、ありがとう。うん、だからマジで朝5時に配信する必要もないし、あの4時半とかの4時20分とかの絶妙な時間のもういらないし、カウントだけするための5分のもいらないし、もうなんか本当にめちゃめちゃ簡単に言っちゃえば1時間、大体3時間でしょ確か今イベントの配信の時間の期限って。だから1時間半、昼例えば12時から1時半までで1時間半、夜8時から9時半までの1時間半でいいわけですよ。びっくり。うん、そう、5人には送れるけど、でもね、イベントの時に別の、例えば同じイベントに出てるライバルに
星キラキラ星投げたらそれは本末転倒ですからね。そう二押しだからっつって、いやいやいやってなっちゃう。そう投げられないからといって別に差を埋めようとする必要はないっていう話でございますけれども、別のね全く関係ない推しを探すのもありだと思いますが、帰ってきたらそれはそれで良いという精神でね、まあ、ショールームのね仕様になれるの私もまだまだ先だと思いますけど、まあなんかせっかくだからさ、まあ、そうみんながペンライト触れるようになったってわけじゃないですか。そのどっちにしろ140ゴールドはゲットできているので、うん、だからね、なんかこう歌、最近歌枠を全然やってなかったんで、マジでお歌歌ってないんですよショールームで。そう別に深い理由はないんですけど、私がどっちかというとおしゃべりが好きなもんで、そう全然なんか最近あんま歌ってないなって思ってたんで、今度ねみんなじゃあちょっと貯めておいてもらってペンライトみんなで振ったりとかするっていうのはありかなと思ってますね。うん、ただちょっと今は無理。今の時期は、今の時期というかちょっと生誕祭終わるまでは正直休みがないので、生写真をね、別に外に出るお仕事がない日も生写真を書く日にしたいので、ちょっと生誕祭終わるまでは準備とか含めてちょっと余裕ないので SNS とかもあまりできないかもしれません。それはご了承ください。ご協力をお願いいたします。ショールームをやってるだけマシだと思ってください。いやー本当にショールームもさ、なんでその続けてるのって思う人もいると思うんですけども、なんかねわかんないもんね、坂そういうものそういうものなんですよ。うん、今日はねそんな早くじゃなかったよ。まあでもその昼には起きたけど、昼っていうかそう12時ぐらいには起きたんですけど、久しぶりにむしろこんだけ寝たかも逆にね。うん、めっちゃ久々にこんだけ寝て、まあ寝すぎもよくないですから絶妙なところではありますけど、ちょっとプロセカオートでやっとこう。プロセカオートでやっとこう、この配信中に。最近デイリーじゃないわ、こう月ごとミッションをねやり損ねることが多いんですよ。お、はじめましてなのです。はじめまして、ありがとう、どうもどうも。いやだからショールームは正直まあやめられないんじゃないかなって思うな。時間はちょっと昔よりは短めにしてると思う多分。ありがたいことに普通にグループとしてがまあそこそこ忙しいっていうっていう理由でツアーもそうだしコンサートもそうだし、他にもまあなんか公演とかまあね全然ダウンロードできてない。そうだからどうしてもこうこっちへ咲く時間がないっていう話でございますよね。ありがてえでございます。ちょっと Wi-Fi 切るか。ハートありがとう。え、プロセカが入れないわ。オートでやっとこう思ったのに。うん、そうだからまあ普通に配信してる暇ないっていうのが本音ではあるんですけど、なんかでも頑張ろうと思えば頑張れちゃうからやってますね。そう
なんかちょっと頑張ればできちゃうから、マジで本当に無理です、できませんっていうレベルじゃないっていうのがっていう感じですね。うん、普通に無理はしている時もある。今日は別に無理じゃないけど、公演終わったらもうそのまま寝たい時あるしね。死んだように眠る。ハートありがとうございます。キノコもありがとう。初訪問の方が何人かいる、ありがとう。あ、そうです、生誕祭の申し込み本日まででございますので、あともう3時間ぐらいですかで終わっちゃうから、みんな忘れないでくれよな。来て、マジでみんな来てほしい。歌うよー、歌うよ歌うよー。あ、だるまもありがとう。後悔してからじゃ遅いんだぞ。あ、当たるもありがとう。ね、当たるよきっと。ね、できればいっぱいの人が来てくれたら嬉しいなって思ってます。楽しみだね、楽しみです。明日しあさって、そのそのあさってなんつったよな、12、14、16っていうので、結構2日に1回ごとに公演があって、まあ12、14は1公演だけだけど、16は昼夜で、で18日が生誕祭のある昼夜なので、まあちょっと回数が多くてあれですが、まあ是非皆さんねいらしていただけたらと思います。うん、今週の土曜も出るよ。うん、ギフトありがとう。そう、3部でねカラオケタイムがあります。カラオケタイムは2曲フルで歌うつもりなんですけど、ヒント結構もう出してるんだけどな。そう、4年前ぐらいに出た曲で、48グループ系じゃなくて、みんなにコールしてもらいたくて、うん、界隈はどっちかというと私が好きな界隈、私が好きな界隈っていうか私の守備範囲内っていう感じで、で YouTube とかでその楽曲歌ってみたとかで調べるとカバー動画がたくさん上がってるような楽曲、もちろん本家も有名、有名っていうのはその界隈の中でってことね。でどんぐらい有名かっていうと NGT でいうみどもりぐらいじゃないかな。NGT を知っている方の中の身どもりの知名度、まあ NGT にその NGT に多少なりとも好意を抱いている人たち、ファンとまで言わなくても良い、なんかめっちゃ数学の問題みたいになっちゃうんですけど、的に見た時の身どもりぐらい、まあだから数字で表したら6、7割ぐらいは知ってるんじゃないかっていうぐらいの楽曲でございます。あとは普通に私の SNS とかにもヒントをたまに散りばめてたりもするので、うん、っていうのがヒントですね。あ、9時になるということで、本日は月曜日エサコエサレディオの時間なので、男女を読みます。13位コロコロさん、12位太郎さん、11位犬くんさん、10位つよさん、9位マスルさん、8位しんいちさん、7位ベロさん、6位マルちゃんさん、5位東吾さん、4位突破球さん、3位ひょりげたさん、
2位パックさん、1位埼玉高校屋さん、ありがとう、ギフトありがとう。ということで星がなくなった初めての配信でした。これからもよろしく。では明日公演ぜひご覧ください。それでは皆さん、また明日、おやすみ村、バイバーイ。